今日お伝えしたい1個だけのことなんですけれども、それ何かというと、まず学ぶっていう単語があるんですけれども、重要なことは学ばないっていうことです。学ばない。じゃあ学ばなかったらどうするのかというと、すごいちっちゃな自分がいるとしたときに、後で説明しますけれども、ちっぽけな自分がいるとしたときに、ちっちゃな自分に教えるっていうのがコツです。なんかイメージとしては、なんかこう学ぶっていうと受け身でこう学ぶのだみたいな感じなんですが、そうじゃない。もうちょっと能動的に教えてやるのだみたいな感じ。それから例えばダウンロードするみたいなイメージがあるんですけれども、そうではなくて、なんかアップロードしてやると、なんか受け身ではなくて攻めだったりするし、受動的でなくて能動的っていう、そういうちょっと発想の欠陥がいるかなと思ってます。まあ、繰り返しになるんですけれども、もう学ばないと思った方がいいです。むしろ教えてやるんだと。ただし教える対象は横っちょにいるちっぽけな自分であると。そういうなんか自分のミニチュアみたいなものがいると想像してもらって、その人物に教えるということをやれば、実は学ぶスピード、学ぶ深度、それから学びの結合性はもう飛躍的に高まるというふうに考えているわけですね。